出てこいよ。悪魔相手に隠れても無駄だ。あ、悪魔って魔物のこと？おーおー、ゾロゾロ出てきやがった。本当に魔物だ。どうなってやがる？なんで魔物がフォレストランドに？え、ここフォレストランドなのか？すごいすごい、僕初めて見たよ。はしゃいでる場合じゃねえ。取り囲む。薄汚い魔物に俺たちの国を踏み荒らされてたまるか。またそういうのかよ。お前らもフォレストランド軍か。まあいいや、やろうってんなら相手になってやる。気をつけろ。行くぞ。気をつけろ。魔物に触られたら呪われるぞ。エピのやつと同じこと言ってやがる。やっぱフォレストランド軍だな。触られちまった。もうダメだ。泣き言やめろ。俺たちで国を守るんだ。こんなやつにフォレストランドを怪我させるものか。まだ言うかこの野郎。待つんだ、王子。おっさん、シーフ。ずいぶん暴れたようだな。へ、悪魔の王子を舐めるからだ。もっと懲らしめてやればよろしい。そこらで勘弁してやった。誰だ、お前。それがしはランゴ。そこにいる者たちの頭領だ。流れ着いたシーフと私を助けてくれた恩人でもある。へえ。ベルゼブブ殿、若い者たちの非礼申し訳なかった。ランゴさん、魔物なんぞに頭を下げるなんて。いい加減にせんか、ウド。客人に礼を書くのは畜生以下の行いだ。客人って、そいつは魔物なんですよ。そんな危険な奴をレジスタンスに入れるつもりですか。レジスタンス？まあ、そのあたりは道すがら話すことにしよう。ストランドは魔物を恐れる者が多い。もういいよ、いつものことだ。お前ら、アンの仲間なんだろ。ラオ殿とシーフ殿から話は聞いた。今ロゼッタの戦車隊に石膏を放ってお嬢の居場所を探らせておる。どこへ連れて行かれたか分かれば総力を挙げて取り返しに行くさ。全ての敵と戦う必要はない。
状況を見極め、時に戦闘を避けるのも大切だ。そうだな。戦わないといけない時に疲れてたら勝負にならないもんな。時にあなたは何者かね。ただ者ではないとお見受けするが、何も側近でありながら敬愛する王の危機を救えず、甘えたい盛りの幼い王女を連れて逃げることしかできなかった。無力な老いぼれだ。ほった。気になっていたのだが、クーデターなど思いつきではできまい。周到な計画が練られていたはずだが、兆候には気づ…ブレッドは案は国を大きくするためだと言っていたが、それだけとは…それは俺たちも聞かせてもらい。スイマーズ、なぜお前たちがここに。手は貸さないって言ってなかったっけ。二度と会うことはないとカッコつけてもいましたな。うるさい。昔の仲間に頼まれたら断るんだろうが。なんだじいさん、こいつらのコソ泥仲間だったのか。気高い反乱軍の同志だ。ではあなたとはサンドランドで。そういうことだ、シバ将軍。かつての強敵が今は味方とは、なんとも頼もしい話。あくまで俺たちはランゴと組んだだけだからな。パパ、顔が赤いよ。余計なことを言うな。それより、あやつの目的はこの世界に残る5つのアクアニウムを集めて空中要塞ガラムを復活させることだ。空中要塞？かつてピッチ人の母艦としてフラットランドに降り立った宇宙船を、戦争のために改造した世界最大級の空飛ぶ戦艦と言われておる。その実態は不明だが、一説では世界の中心として栄華を極めたフラットランドを3日3晩で海に。それってゼウの比べ物にならんだろうな。そんなものが復活したら、ブレッドが世界を意のままにする力を手に入れることになろうな。冗談じゃないぞ。誰かの言いなりなんて。まっ、そう、ランゴさん。話の途中ですまる、用ができてしまった。少し時間がかかりそうだから、その間に体を休めてはどうかな。そうさせてもらおう。泳ぎ、私たちはキャンプを見て回るか。できるだけ情報を集めておきたい。わかった。やあ、
いいね。さあ、そりゃここに好き、うん、その俺の。ビアンさん、どうしました？お嬢の聞いたな、王子。ああ、案が見つかったって。うん、レジス力を。こうも上り下りが激しいとさすがに疲れるな。まったくじゃ、そろそろ休憩しても。何言ってんだ、まだ全然早いって。王子は元気。行きますぞ。
整備された道といえど木々が飛び出し視界を遮ってしまうこともある。運転するなら慎重を期すことだ。まっすぐかっ飛ばすならサンドランドの方がいいな。食べて生活してるんだろうな。これほどの森が広がっていれば果物などの食料は豊富だろう。それに川や海も近いから漁も盛んなはずだ。サンドランドとはかなり違うんだな。こっちは資源が豊富な割にそんなに人間は多くなさそうじゃん。村や町を作るのに適した場所が多くはなかった。